どんぐり寺田虎彦もう何年前になるか思い出せぬが日は覚えている暮れ申し詰まった26日の晩妻は下女を連れて下山利子店の縁日へ出かけた10時過ぎに帰ってきて田元からお土産の金ツバと焼き栗を出して 夜のノートを読んでいる机の隅へそっと乗せて便所へ入ったがやがて出てきて青い顔をして机のそばへ座ると同時に急に咳をして血を吐いた驚いたのは当人ばかりではないその時世の顔に全く血の毛がなくなったのを見て一層気を落としたとこれは後で話した あくる髭女が薬取りから帰ると急に暇をくれと言い出した「この辺は物騒でお使いに出るときっと嫌ないたずらをされますのでどうも恐ろしくて不気味で務まりませぬ」と妙なことを言うしかし見るとおりの病人を抱えて今急にお前に帰られては途方にくれるせめて代わりの人のあるまで辛抱してくれと「よしやまだ一階の書生にしろ」 とにかく一家の主人が泣かぬばかりに頼んだのでその日はどうやら思いとどまったらしかったが翌日は国元の親が大病とかいうわけでとうとう帰ってしまう駆け取りに来た車屋のばあさんに頼んで何でもよいからと慶安から連れてきてもらったのが美緒という女であった幸せとこれが気立ての優しい正直者で最も少しぼんやりしていて 狸は人に化けるものだというようなことを信じていたがとにかく忠実に病人の看護もし叱られても腹も立てずそして時にしくじりもやった手水鉢を座敷の真ん中で取り落として洪水を起こしたりこたつのお下がりを入れて寝て布団から畳まで計一尺ほどの焼け穴をこしらえたこともあったそれにもかかわらず 世は今に至るまでこの美代に対する感謝の念は薄らがぬ病人の容態は良いとも悪いともつかぬうちに年は容赦なく暮れてしまう新年を迎える用意もしなければならぬが何を買ってどうするものやらわからぬそれでも美代が病人の指図を聞いてそれに自分の意見を混ぜて一日忙しそうに働いていた 大障子のあんまりひどく破れているのに気が付いて街灯の頭巾をひっかぶり皿一枚を下げて森川町へ五輪ののりを買いに行ったりした美はこの夜三時過ぎまで結びごんにゃくをこしらえていた世間はめでたいお正月になって暖かい天気が続く病人も少しずつよくなる。 風のない日は縁側の日なたへ出てきて髪の折り鶴をいくつとなくこしらえてみたり秘蔵の人形の着物を縫ってやったり曇った寒い日は床の中で黒髪を引くくらいになったそして時々心細い愚痴っぽいことを言ってはよとみを困らせる妻はその頃も身重になっていたのでこの5月にはウイザンという女の滞難を控えている。 おまけに十九の大役だとい三生が宿入りの夜など木枯らしの音に混じる隣室の寂しい寝息を聞きながら机の前に座ってランプを見つめたまま長い息をすることもあった妻は医者の間に合いの気休めをすっかり信じて全く一時的な帰還の出血であったと思っていたらしい。 そううででなないと信じたたくなかったのであろうそれでもどこかに不安な念が潜んでいると見えて時々「本当の肺病だって治らないと決まったことはないのでしょうね」とこんなことを聞いたこともあるまたある時は「あなた隠してるでしょうきっとそうだあなたそうでしょう」とうるさく聞きながら世の顔色を読もうとする。 その祈るような気遣わしげな目遣いを見るのが苦しいから「バーカーなそんなことはないと言ったらない」と邪険な返事で打ち消してやるそれでも一時は満足することができたようであった病気は少しずつよい2月の初めには風呂にも入る髪も言うようになった車屋のばあさんなどはもうす しっかり御前回だそうでと一人で決めてしまってそっと懐から感情が気を出して「どうも大変にお百午前回で」と言う医者のところへ行って聞くと良いとも悪いとも言わず「何しろちょうどご妊娠中ですからねこの五月がよほど大事ですよ」と心細いことを言うそれにもかかわらず 少しずつ良い。月の十何日風のない暖かい日医者の許可を得たから植物園へ連れて行ってやると言うと大変に喜んだ出かけるとなって庭へ降りると髪があんまりひどいからちょっと撫でつけるまで待ってちょうだいと言う懐出をして縁へ腰掛けて 寂しい小庭を見回す去年の枯れ菊が引かれたままで哀れに朽ちているそれに千代紙の切れか何かが引っかかって風のないのに寒そうに震えているちょ鉢の向かいの梅の枝に二輪ばかり満開したのがある近づいてよく見ると作り花がくっつけてあった大方病人のいたずららしい あの間の障子のガラス越しにのぞいてみると妻は兄弟の前へ座って溶かした髪を握ってパラリと下げ串を使っているちょっとなでつけるのかと思ったら自分で新たに巻き直すと見える「よせばいいのに早くしないか」とせき立てておいて座敷の方へ戻って横になって今朝見た新聞を覗く「早くしないか」と大声で促す そんなにせきたてるとなおできやしないわ」と言う黙って台所の横を回って門へ出てみた往来の人がじろじろ見て通るから仕方なしに歩き出す半長ばかりぶらぶら歩いて振り返ってもまだ出てこぬからまた引っ返して元来た通り台所の横から縁側へ回って覗いてみると 妻が年甲斐もなく泣き伏しているのをミオがなだめている「あんまりだ」という「一人でどこへでもいらっしゃい」という「まあともかくも」とミオがすかしなだめてやっと出かけることになる「実にいい天気だ」「人間の心が蒸発して霞みになりそうな日だね」と言ったら 一見ばかりあとをせったを引きずりながら大義層についてきた妻は「ええ」と気のない返事をして無理に笑顔をこしらえるこの時初めて気がついたが「なるほど腹の帯のところが人並みよりだいぶ大きい」「歩き方がよほど変だ」「それでも当人は平気でくっついてくる」 身をと二人でよこせばよかったと思いながら無言で歩調を早める植物園の門を入ってまっすぐに広いタラタラ坂を上って左に折れる穏やかな日光が広い園にいっぱいになって花も緑もない地盤はさながら眠ったようである温室の白塗りがキラキラするようでその前に二三人 出をして窓から中をのぞく人影が見えるばかり噴水も出ている睡蓮もまだ冷たい泥の底に真夏の雲の影を待っている温室の中からガタガタと桁の音を立てて田舎のばあさんたちが四五人狐につままれたような顔をして出てくる夜はこれと入れ違って入る。 活力の満ちた湿っぽい熱帯の空気が鼻の穴から脳を襲うヤシの木や琉球の場所なのが今少し伸びたらこの屋根をどうするつもりだろうといつも思うのであるが今日もそう思うハワイという国には廃病が皆無だと誰かの言ったことを思い出す妻は 小緑一種の斑点の入った草の葉をいじっているから「おいよせ毒かもしれない」と言ったら慌てて話して嫌な顔をして指先を見つめてちょっと嗅いでみる左右の回廊にはところどころ赤い花が咲いていてその中からのんきそうな人の顔もあちこちに見える妻は「なんだか気分が悪くなった」と言う。 顔色は大して悪くもない。「急に生温かいところへ入ったためだろう」「早く外へ出た方がよい俺はもう少し見ていくから」と言ったらちょっとためらったがおとなしく出て行った赤い花だけ見てすぐ出るつもりでいたら人と人の間へ挟まってちょっと出損なってやっと出てみると妻はそこには犬。 どこへ行ったかと見回すとはるか向こうの東屋のベンチへ力なさそうにもたれたままこっちを見て笑っていた縁の静けさは前に変わらぬ日光の目に見えぬ力で地上のすべての活動をそっと押さえつけてあるように見える気分はすっかり良くなったというからもうそろそろ帰ろうかというと 少し驚いたように世の顔を見つめていたがせっかく来たからもう少し池の方へでも行ってみましょうというそれもそうだとそっちへ向く崖を降りかかると下から大学生が23人黄色い声でアリストートルがどうしたとかいうようなことを議論しながら登ってくる池の小島の吾屋に 三十ぐらいのメガネをかけた品のいい細君が海軍服の男の子と小さい女の子を遊ばせている海軍服は小石を拾っては氷の上を滑らせて快い音を立てているベンチの上にはしわくちゃの半紙が広げられてその上にカステラの大きなキレが乗っているあんな女の子が欲しいわね。 とと妻がいいつにないことを言う。出口の方へと崖の下を歩く何の見るものもない後ろで妻が「おやどんぐりが」と不意に大きな声を出して道脇の落ち葉の中へ入っていくなるほど落ち葉に混じって無数のどんぐりが見てた崖下の土に転がっている妻はそこへしゃがんで 熱心に拾い始める。見る間に左手の手のひらにいっぱいになる夜も一つ二つ拾って向こうの便所の屋根へ投げるとカラカラと転がって向こう側へ落ちる妻は帯の間からハンケチを取り出して膝の上へ広げ熱心に拾い集める「もう大概にしないかバカだな」と言ってみたがなかなかやめそうもないから便所へ入る。 出ててみるる。とまだ拾っている「一体そんなに拾ってどうしようというのだ」と聞くと面白そうに笑いながら「だって拾うのが面白いじゃありませんか」という「ハンケチにいっぱい拾って包んで大事そうに縛っているからもうよすかと思うと今度は「あなたのハンケチも貸してちょうだい」という。 ととうとう世の判決にも何号かのどんぐりを満たして「もうよしてよ帰りましょう」とどこまでもいい気なことを言うどんぐりを拾って喜んだ妻も今はないお墓の土には苔の花が何遍か咲いた。 山にはどんぐりも落ちればひよどりの鳴く音に落ち葉が降る今年の2月明けて6つになる忘れがたみのつ蝋を連れてこの植物園へ遊びに来て昔ながらのどんぐりを拾わせたこんな些細なことにまで遺伝というようなものがあるものだかつ蝋は非常に面白がった5つ6つ拾うごとに 息を弾ませて世のそばへ飛んできて世の帽子の中へ広げたハンケチへ投げ込む。だんだん獲物の増していくのを覗き込んで頬を赤くして嬉しそうな溶けそうな顔をする争われぬ母の面影がこの無邪気な顔のどこかの隅からちらりと覗いて薄れかかった昔の記憶を呼び返す「お父さん大きなどんぐり」。 恋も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 ,恋もみんな大きなどんぐり」と小さい泥だらけの指先で帽子の中にるいとしたどんぐりの頭を一つ一つつっつく「大きいどんぐりちいちゃいどんぐりみんな利口などんぐりちゃん」とでたらめの唱歌のようなものを歌ってとびとびしながらまた拾い始める。 余はその罪のない横顔をじっと見入って亡き妻のあらゆる短所と長所どんぐりの好きなことも折り鶴の上手なことも何にも遺伝して差し支えはないが初めと終わりの悲惨であった母の運命だけはこの子に繰り返させたくないものだとしみじみそう思ったのである。